自分らしさ発揮できる場所、あなたにはありますか？はい、こんばんは。小室ゆりの夜サプリ、あなたの恋と愛に役立つ夜に聞きたいサプリメント的バラエティ番組、今週も30分間お付き合いください。ここからのお相手は、誰にも言えない男女の深い悩みを解消しております、男女コミュニケーション心理師、小室ゆりです。よろしくお願いします。この番組はあなたの強みを発見する USP プロファイリング、縁結び恋愛成就のパワースポット西光寺、熊本銘菓いきなり団子七尾庵、 MJ リサーチ総合探偵社、占い癒しどころ薬務庵、琉球食系、名古屋のセラピストゆずき、ゴルファーズプロファイリング提供、沖縄県 FM 宜野湾、神奈川県 FM 大和の2局ネットでお送りをしております。自分らしさ発揮できたなと思っております。どこで？去る8月16日に開催されました歌舞伎ロックス氏神一番主催のライブ、氏神セレクションボリューム10、こちら私小室ゆりはキンキーチャプターのボーカルとして参加したんですけれども、見てくださった方はなるほどねとお分かりいただけるかと思います。小室ゆりの腹から出る自分らしさっていうんですかねはい、全力発揮させていただきました。今回完全バンド形式でハードロックな感じで歌わせていただいたんですけれども、自分の中の歪んだ歪んだ部分っていうのを声に乗せて出すみたいな。ライブを見てくださった氏神一番さんのお客様がブログに書いてらっしゃってね、このキンキーチャプターのボーカルはすごい迫力があった、センチメンタルな曲を歌わせていただいたんですけれども、そのセンチメンタルをロックに変えて、かつこう腹に響くような迫力で、あ、五臓六腑に染み渡ったんだなっていう解釈をさせていただきました。はい、10月そして12月もライブ決まっております。この後ね、またご案内していきますけれども、ぜひ50代に嬉しい夏目ロックで五臓六腑からふつふつと湧き上がるような、そんな時間を過ごしたい方はぜひライブで小室ゆりと一緒に夏目ロック歌いましょう。お待ちしております。では今週のコーナー紹介参ります。ここからはロックバンドキンキーチャプターの小室ゆりではなく、パーソナリティの小室ゆりとしてお付き合いいただければと思います。今週お渡しする夜に聞きたいサプリメントは気になるサプリ。今日はですね、セックスレス問題いきますよ。レスについて話し合ったことがあるかないかというリアルなこの理由というのがニュースで入ってまいりましたので、こちら検証していきたいと思います。ガチです、ガチはい、そして3週目ですので、このコーナー女風サプリ、ご担当いただくのは名古屋のセラピストゆずきさんです。今週は女風利用の際にやってはいけないこと、これ男性女性問わずですよね。そしてこのコーナーは健在ですよ、占い癒しどころ薬務庵オーナー萩原薬務先生監修によるあなたの恋と愛に役立つ週末の占いサプリ。夏の疲れが出ている頃ではないですか。夏の疲れを癒す編です。私もライブ翌日はがっつりと針を打ってまいりました。あなたもお気をつけくださいね。番組では皆さんからのメール募集しております。番組への感想、リクエスト、教えてゆり先生のお悩み送っておいてください。真摯に、時には厳しく愛情を持ってお答えさせていただきます。メールアドレスは info@friendvillage-c.com、 インフォメーションの info
友達のフレンド里のヴィレッジ -c.com です。メッセージお送りいただいた方の中から毎月1名様に七尾庵のいきなり団子をプレゼントしております。メッセージには必ずご住所、お名前、お電話番号を明記の上送信してください。たくさんの応援メッセージお待ちしております。気になるサプリ、私小室由里が気になったニュースや情報をピックアップしてお届けします。気になるサプリ、今週は毎度なニュース、8月17日20時に配信されたこんな記事。レス夫婦の男性6割強女性7割強がレスについて話し合ったことはない、話し合わないリアルな理由とは。はい、リアルです。この調査、全国の20歳から59歳までのご夫婦間で自分たちはレスであると感じている623人の方を対象としてインターネットで実施されたものなんですけれどもね、この調査の中でこのレスについての話し合いをするつもりはないと答えた割合が男性が 69.0%、 女性は 81.6%。 恐ろしい。これを性別、年代別で見ると40代女性が 88.8%、 50代女性で 98.8% が話し合うつもりがない。いやもう私ね、聞いたことがあるんです。今はレスだけれども子供たちが巣立っていった後またセックスするのが楽しみなんだ、こんな旦那さんのお声聞いたことがあるんですけれども、もう夢も希望もないですよね。そもそも話し合うつもりもなければする気もない。なんでこのレスを話し合わないのか、この答えを聞いたところ、配偶者とはもうセックスしなくてもいいというこういうご意見が男性 40.7%、 女性 50.6%、 これ最多です。性的魅力を感じなくなった、男女ではなく家族の関係になった、相手の自分に対する感情が変化したなどなど、意識の変化というのが伺えたそうなんですね。でもこの配偶者とはもうセックスしなくてもいいっていうのはもちろんそのお気持ちもあるんでしょうけれども、じゃあご自身の内側に潜んでいる性的な欲望っていうのはどうすんのって思いますよね。性的衝動、性的欲望を婚外に求めていくという方たちって、こういう数字からもまあ増えるでしょうねということはよくわかりますよね。本当、夫婦は経済を共にするもの、婚外のパートナーは性的対象として性欲を共にするもの、この意識ってもっともっと家族化していくんでしょうね。そしてこの後にお話をいただく女風セラピストのゆずきさんのような存在というものが今後女性の救いになっていくというのは間違いのない事実に変わっていくと思いますね。もっと探偵を身近に、安心と信頼の探偵事務所 MJ リサーチ。浮気調査から人探しまで、ベテラン探偵の高い調査力をあなたに。詳しくは MJ リサーチで検索、または MJ リサーチ公式 YouTube からお願いします。沖縄初のブランド地鶏、福雪地鶏、8ヶ月の時間をかけ大切に育てています。沖縄の自然の恵みをあなたへ。インターネット検索は福雪地鶏。あなたの生きにくさは変えられます。四柱推命、行動心理学、 USP コンサルティングを合わせたカウンセリング、プロファイラーお二人があなたの生きにくさを解消します。 USP プロファイリングで検索。
縁結び恋愛成就のパワースポット西光寺、境内を覆う大楠と薙の木は恋愛成就と縁結びのパワーを持つと言われ、ご利益を求めて県内外から参拝に訪れておられます。徳川家ゆかりの文化祭の宝庫、静岡県磐田市西光寺。 USB プロファイラーの押谷光三とゴルファーズプロフェッサーの石渡俊彦がお送りするゴルファーズプロファイリング。この番組はゴルファーに自分らしく一生涯ゴルフを楽しんでいただくためのサポートを目的としたプロファイリング番組です。毎週日曜 AM11 時から FM ギリワンで放送中です。お聞きください。毎月3週目は女風サプリ、名古屋のセラピストゆずきさんご担当です。今週は女風を利用するにあたりやってはいけないこと、大事ですね。それではゆずきさん、よろしくお願いします。名古屋の女風セラピストのゆずきです。よろしくお願いします。今週は女風でやってはいけないことというのをテーマでお話ししていこうと思います。今回は3つ挙げさせていただきました。じゃあまず一つ目なんですが、まずは、相手のプライバシーを侵害する行為ですね。これは通常の、まあ、男性が使う風俗でも言えることではあると思うんですが、女風ではお客様のプライバシーがまず最優先されるべきですけれど、同じく、キャストのプライバシーも同じく同様に尊重していただきたいと思ってます。こう気持ちが乗っかってしまって、キャストの個人情報だったりそういうものを無理に聞き出そうとしたり、あとは、まあ、個人的に連絡を取るっていうのは DM を使った内容までは大丈夫なんですけど、あとは仕事上の関係以外は詮索しないことが無難かなと思います。こういった行動自体は、まあ、キャストの安全と安心感を損なってしまうことにつながりかねないと思うので、そのキャストさんのサービスの信頼性を失ってしまうことにもつながりかねないかなと思ってます。そして2つ目は、サービスを例えば強要したり無理な要求をしたり、お店が規定しているサービスの範囲を超える要求だったり、利用しているキャストの嫌がるような行動を強要してしまうことは避けるべきだと思います。明確にサービス内容が決められているところがほとんどですし、ここまでだったらいいよ、これ以上はダメだよっていうのは明確に示してくれてると思うので、そこを超えてしまうとやっぱり精神的な負担にもつながりかねないので、純粋にサービスの質がね下がってしまうことにつながるかと思うので、お互いが、一緒に過ごしている時間を気持ちよく過ごせる範囲内での行動を心がけていただければ良いと思います。3つ目は、規則だったり、マナーっていうのを無視しないようにしましょう。当たり前に聞こえるかもですけれども、まあ、さっきとつながるんですが、お店やそのキャストさんごとに、ルールやマナーが定められていること多いと思うので、そこを超えないように、あとは、例えば体調が優れなかったりした時にはお客様側もそうですし、キャスト側もそうですし、体調が万全ではない状態での利用というのはあまりこう、まあいい部分が特にないので、例えば何日も前から予約をしてましたと、せっかく前から予約してたし、ちょっと体調悪いけれど頑張っていこうかなっていうのは、まあ、お互いのためにも良くはないと思うので、そこは勇気を持って断ってしまってもいいんじゃないかなと思います。また予約してたキャストさんの体調が
優れなかったりすることももちろんあるとは思うので、そこはまたリスケをしていただいて、お互いに体調が万全な状態で、遊べる会えるタイミングで利用していただくのが良いかなと思います。こういったことを意識することで、まあ女性側としても沼りすぎず、節度を持って楽しく女風を利用することができるんじゃないかなと思っているので、自分へのご褒美だったり、玉の息抜きとしてうまいこと女風を活用していただくのが僕としては理想なんじゃないかなと考えてます。はい、ということで今週は以上です。女風のやってはいけないことでした。伊月でした。ごくごく当たり前のことを言っているはずなんですけれども、性風俗を利用するとなるとね、なんかこの当たり前が突然外れちゃう方が時々いらっしゃるんですよね。よく性風俗、あの女性向け男性向け問わず、性サービスはお前の仕事だろ、何を、だから俺はお前の性を買ってるんだから何をしたっていいんだっていう感覚の方が時々いらっしゃるっていうのはよく聞く話なんですけれども、性っていうこの日本人がタブー視しやすいコンテンツサービスだからこそ、人と人との距離感が近くなる、だから最大級のリスペクト、相手への尊重を持ってお互いが接することってすごく大事なことだと思うんですよね。お前のせい買ってるんだから、その時間は俺のものだなんて言われたら、二度と会うかって誰だって思うじゃないですか。以前だったらね、そう思ったとしてもこの人お客様だしなっていうので我慢してた、そういう人も多かったと思うんです。ただ時代は変わりましたからね。この人無理って思ったらノーを言うキャストさんも増えていると思います。なぜならば自分の体、自分の心は自分が守るっていうのがデフォルトになってるから。それが仕事で相手からお金をもらったとしても、それ以上に自分の心と体を消費しなくてはならない、それでは自分が守れないって思ったら、自分のためにはっきりの線を引いて、じゃあ次の人に行きましょうっていうのが今のマーケティングです。ここを利用者は間違えないで、お互い節度を持ってリスペクトをし合いながらサービスを楽しむ、その時間を楽しむっていうことが上手な利用の仕方なんじゃないかなと思いました。ゆずきさん、ありがとうございました。ゆずきさんへのお問い合わせはインターネット検索、名古屋キャンディーゆずき、名古屋キャンディーアルファベットでゆずきでお願いいたします。 X でも情報発信しておられます。踊れ踊れ私の占いサブリ、東京は阿佐ヶ谷にプライベートサロンがオープンいたしました。おめでとうございます。占い癒しどころ薬毛庵オーナー萩原薬毛先生監修による、あなたの恋と愛に役立つ週末の占いサプリ、今週も十二星座で占います。夏の疲れを癒しましょ。それではセクシーに癒しちゃうぞ。おひつじ座、夏の疲れはお風呂に入るのがおすすめよ。泡風呂の泡で大事なところを隠しちゃおう。おうし座、一人の時間は寂しいんじゃない？私と可愛く動くお人形で遊んでみる？双子座、今年は水辺によく行ったわね。あなたが何回もなぞって遊んだ日焼け跡、
ちゃんとケアしなきゃね。ガニ座、お部屋での時間は安らぎよね。入れたてのお紅茶の香りでリラックスしましょ。獅子座、キャンドルの火は癒されるわね。こらダメよ、皮膚には低温ろうそくのろうじゃなきゃやけどしちゃうんだから。乙女座、夏の日差しで目が疲れているんでしょ。暖かくて柔らかいアイピローですっきりしましょ。天秤座、香りにも癒し効果があるからルームフレグランスはいかが。寝室を甘い香りで満たしてなんかしちゃう。サソリ座、ヨギボーのビーズソファーって座るだけで癒されちゃう。でもあなたは私の膝枕の方が好きなのよね。甘えもさん。いて座、観葉植物があるだけで安らぐわ。大きくなるゴムの木は育てやすくておすすめよ。ヤギ座、ずっと冷房の生活は体が冷えちゃう。鼠径部のリンパマッサージ、オイルを使うとすごくいいのよね。水亀座、私も体が硬く凝り固まってるの。バイブレーションが強いマッサージ機で全身ほぐしてくれないかしら。魚座、寝苦しい夜は涼しくなる霊感の抱き枕がいいかしら。もう私に足を絡ませてきたら寝られないぐらい暑くなっちゃう。ねえ、いいの？占い癒しどころ薬務庵オーナー萩原薬務先生の鑑定にご興味のある方は、占いサンスポ薬務、占いサンスポ薬務と検索をお願いいたします。今週の占い執筆ご担当は薬務先生でした。いや、具体的ですね。読んでいて少しドキドキしてしまいました。ありがとうございました。あなたの恋と愛に役立つ夜に聞きたいサプリメント的バラエティ番組、小室ゆりの夜サプリ、そろそろエンディングのお時間となりました。今週もご視聴ありがとうございました。来週はこの先生のご登場です。妊活といえば市毛真也先生ですね。妊活サプリご担当いただいております。市毛先生もね、だんだんゆるくなってきてるのがいい感じ。私も受けを少し緩めていきたいなと思っておりますので、楽しみに待っていてください。そしてなんと10月にも小室よりライブ決まりました。ありがとうございます。10月27日土曜日です。東京東高円寺にありますロサンゼルスクラブにて小室よりライブ開催いたします。今回はですね、キンキーチャプターなんですけれども、ちょっとだけバンド名が変わります。小室より
with キンキーチャプター、はい、小室より前面に出てまいります。はい、50代に嬉しい夏目ロックをお届けしたいと思っております。50代のあなた、ぜひ小室よりと懐かしいあのロックを歌いませんか。詳細は追ってご案内をいたします。10月27日土曜日、夜明けておいてくださいね。そしてこの番組はもう聞いてくれているよね。土曜の朝の始まりラジオ、キッス FM 神戸、 BNI 神戸東プレゼンツ、エキスパートボイス、マーケティングチーム BNI 神戸東のメンバーをゲストにお迎えして、エキスパートなビジネスのお話を伺っております。毎週土曜日朝7時は小室ゆりと爽やかな朝を迎えましょう。ご視聴はラジコでお願いいたします。ここまでのお相手は、誰にも言えない男女の深い悩みを解消しております、あなたのためのパーソナリティ、男女コミュニケーション心理師小室ゆりと、あなたの強みを発見する USP プロファイリング、縁結び恋愛成就のパワースポット西光寺、熊本銘菓いきなり団子七尾庵、 MJ リサーチ総合探偵社、占い癒し処八雲庵、琉球食系、名古屋のセラピストゆずき、ゴルファーズプロファイリングの提供でお届けいたしました。この後はうまくで柳原バーナー演芸集団 FEC オフィス所属のお笑い芸人さんが、笑いやしゃべりを極めて FM ギノワンの人気番組を目指します、 FEC チューンド。水曜日の担当は日賀亮斗さんと付着かえりさんのコンビ、デコボコトラベリングのビッグスモールです。最後にあなたにお渡しする夜に聞きたいサプリメント、恋の名言はこちらです。解決策がわからないのではない、問題がわかっていないのだ。イギリスの作家ギルバート・ケイス・チェスタトンの名言です。ついつい私たちってどうやってその問題を解決するのかということを求めがちですが、そもそもなぜその問題が起こったのか、ここに着目してこそその問題は本当の解決を見るのだと思います。恋愛もそうですよね。なぜ起こっているのか、そこを聞いていきましょう。来週もあなたが元気になれる夜サプリ用意して待っています。忘れずに取りに来てくださいね。走り続けてた、気がつけば引き返せないところまで、あなたがいてくれたから、あの日私は生まれた、この想い届けたくて欲しいから、大きな声じゃ言えないけれど、これからも私らしく、ああ、私からあなた